チャランポラン。チャランポランな人はどんな人ですか？責任感がなく、約束ややることをあまり気にしない人。気が短くすぐ怒ったりする人。やる気がなくあまり努力しようとしない人。だらしなく部屋や持ち物がいつも散らかっている人。答えは、責任感がなく約束ややることをあまり気にしない人。私の同僚は計画を立てず約束を守らない。仕事のやり方がチャランポランだ。チャランポラン。